天気予報で耳にする台風一過は、実は台風一過ではなく台風一過だった。台風シーズンになると天気予報で台風一過という言葉を耳にする機会があります。今回は台風一過の意味や由来についてご紹介します。台風一過の意味は、台風が過ぎ去ることで、台風が過ぎ去った後には快晴の天気になることから、台風後の天気を指しています。台風一過の一過とは、一度に通過することやさっと通り過ぎることで一時的な現象や症状を表します。また比喩的に大きな問題が決着した後の晴れ晴れとした状態や心境のことを台風一過という言葉で表すこともあります。台風一過の由来は諸説ありますが、小説家の北条誠一が小説で使用したという説が有力で、1935年頃の著書である武州この語録で使われました。台風の由来は中央気象台長の岡田武松博士の書籍からで、博士は英語の台風を音訳してそのまま台風と記述したとされています。